こんにちは、ゴルフをしようのあらちゃんです。今回のテーマはグリップをテーマにお話をさせていただきます。28歳の若さでグランドスラムを達成したレジェンド旧姓ボビー・ジョーンズ。正しいグリップは正しいスイングに不可欠である。それは第一要件と言っていい。なぜならスイングをする前にまずクラブを握らなければならないし、正しいスイングを可能にする体勢を取る前に正しくクラブを握らなければならないからだと、俗ゴルフの真髄でも語られています。今回のテーマはその他にも歴史的なゴルファーたちが大切にしていたグリップがテーマです。ゴルフのスイング中にグリップが大切なポイントはたくさんあります。グリップにはストロング、ニュートラル、ウィークと大きく3つの基本の形があり、10フィンガーグリップを合わせると4つの大きな基準となる握り方がありますが、今回はこの握り方の話ではなく、グリップが大切と考えられる理由を大きく3つに分けて取り上げてみます。まず1つ目に、手の中のどこでグリップを握るかが大切な理由です。2つ目に、ボールを捉える瞬間、インパクトの時にグリップが大切な理由です。そして3つ目に、スイング中のクラブの軌道、スイングプレーン上でグリップが大切な理由。この3点です。それではまず1つ目の手の中のどこでグリップを握るかが大切な理由です。手の中のどこで握るかを左手のグリップから確認すると、一般的に手のひらと小指の付け根の間で薬指、中指までこの手のひらと指の付け根で握るタイプですね。2つ目に手のひらと小指の付け根で握り、薬指と中指は第二関節に沿うように握る指先で握るタイプの握り方です。そして3つ目に野球のバットのように手のひら全体で握るグリップ。この大きく3種類があります。そして小指から手首の延長線上の手のひらの膨らみの部分は第6種と言われるぐらいにゴルフクラブを握るときに大切にされているプロは多くいます。今回はこのいずれかのグリップをしている前提で話を進めます。ここまでの話の中で1つ目の項目、手の中のどこでグリップを握るかが大切な理由をお話ししてきました。ここまではアドレスの準備段階でグリップが手の中でどう握っていくかというお話をしましたが、ここからトップ、ダウンスイング、インパクトに向けて2つ目の項目のボールを捉える瞬間、インパクトの時にグリップが大切な理由が混ざり合ってくる部分なので、2つ目の項目も混ぜてお話を進めます。まずアドレス時のグリップは一般的にはハンドダウン気味に構えますよね。このアドレス時の姿勢はインパクト時にはややハンドアップした状態に近い左腕とクラブが一本の棒のように降りてきてインパクトします。この時にグリップの手の中でどこにクラブを感じているかというと、指先側に重さを感じてクラブが振り下ろされています。またクラブとしての運動はトゥーダウンしてインパクトに向かう性質があり、ゴルフクラブのヘッドはトゥーダウンする力の向きが働いている時に最も効率よくクラブヘッドを扱えるということでもありますよね。このアドレスからテイクバック、トップ、そしてスイング動作に入ってからクラブを下えるのが主に先ほどお伝えした小指の付け根と小指の延長線上の膨らみの部分、生命線のあたりの第6種と言われる部分であり、ダウンスイングからハーフウェイダウン、インパクトに向かって指先へとクラブを感じて振り下ろされるため、左手の薬指と中指の第二関節に向かってクラブを握りたい理由でもあります。また、親指がショートサムと言われる握り方の方が、ダウンスイングからインパクト時により指先にクラブを感じてクラブヘッドを走らせやすくなる理由でもありますので、このショートサムというポイントも気をつけたいポイントであります。指に痛みがある方などは10フィンガーグリップのような手のひら主体でしっかり握ることになると思いますが、
インパクトで指先に感じるクラブの使い方は、クラブフェースの芝の抜けも良くなり、クラブヘッドの走りも良くなるので、ヘッドスピードも出しやすくなり、よりボールを捕まえやすくなるので大切なポイントですね。またトップでの左手の生命線付近でクラブが保たれて切り返し、ための動きが良くなるので、グリップのどこで感じているかという大切なポイントです。トップではこの左手の第6子と言われている部分でしっかりとクラブを支えて、切り返しのタイミングで右手のひらに乗るような、この両手が邪魔し合わないようなグリップの握り方というのは、スイング中に大きな影響を及ぼすポイントでもありますよね。また最強のゴルファーと言われたベン・ホーガンの著書モダンゴルフの中に右手のグリップについて書かれています。右手のグリップは指を開き、右手の指をワイドに使うということを書かれていますね。中指と薬指は近づけて、当然ここの2本の指は近づけて握るのですが、手をあまり狭く窮屈に近づけすぎないように、この右手をワイドに使うという、意識はなかなか、持ちづらいので、すごく大切なポイントでもあるので、皆さんもお試しください。次に3つ目のスイング中のクラブの軌道、スイングプレーン上でグリップが大切な理由です。イントゥイン、インサイドアウト、アウトサイドインの軌道はアドレス時に握られたグリップの両手の甲の向いている方向に深く関係しています。インパクト手前からボールを捉えてフォローの方向にクラブを握ったグリップは手首のコッキングをほどき力を解放する方向に直結します。自分の打ちたい球筋によってのボールに余計な回転をかけずにパワーのロスなくインパクトするためには、イントゥイン、インサイドアウト、アウトサイドインのそれぞれのスイングプレーンにあったコッキングをほどく方向、力を解放する方向に両手首、両手を邪魔し合わないようにグリップを握る必要があります。このスイングプレーン上で力を解放するときにも、クラブをトゥーダウンして両手の指先にクラブを感じるようなインパクトが理想的です。アドレスからグリップの手の中のどこで感じて握り、インパクトで指先にクラブの重さを感じて自分の理想の球筋を打つために、スイングプレーン上の力を解放する方向を意識してのグリップを再確認して目的を持って楽しみながら練習してください。今回はグリップが大切な理由でした。ご視聴ありがとうございました。